はい、山田でございます。メンズエステの店長をやらせていただいております。ちょっとね、移動中撮らせていただきますよ。メンズエステの店長を5年ぐらいやらせていただいておりまして、それなりに、ずっと運営し続けておりますので、メンズエステの、僕が発信するメンズエステの情報に関しましては、そこそこ、いろんな店長さん、いろんなオーナーさんの考えがあると思うので、人一店長の考えということでね、そこそこ信頼度もぼちぼちあるんじゃないかなとは思っておりますけれども、参考になればと思ってこうやって配信しております。危ないね。だからね、もう最近この間ご意見でね、そのコメント消されちゃったんですけど、脇見運転も違法ですよって言われてね、あ、確かにと思ってね、運転中、この操作とかまずいなっていうのは思いましたね。なんか見たりとか。ただ撮るのはいいよね、別に こっち見てんだからさ、でも違法なことはしていけませんからね。違法は禁止みたいなこと、メンズエステにおける違法行為は禁止みたいなこと言ってますから、ちゃんとね、自分も法律を守ってやらなきゃいけませんな。ということで、昨日、新人というかね、これからメンズエステのセラピストさんになる方向けに動画2本上げまして、その中の1つ、禁止行為ね、お触りとか風俗店のような行為要求されたらどうするんですかっていうね、話。だからそれは気にしなくていいよって、そういう方はもうほとんどいないし、お店がしっかり対応してるし、気にしなくていいよっていう話をさせていただきましたが、実際そういう場所に遭遇してしまったら、どうしたらいいかっていうののお話をさせていただきます。で、なので対処方法と、あとやっぱりね、お客様、いろんな方がいらっしゃいますし、特別だからそれが目的、お触りとか性的な行為が目的ではなくて、ちょっと甘えたいというか、愛情の、なんていうのかな、愛情表現の一つでツンツンってやってみたりとか、例えば、そういうのもあるしね、寂しくていたずらしたいっていうのはあるじゃないですかね、大の大人ではあってもね、そういうのってあるじゃん、大人だってさ、気を引きたいみたいな、そういうのはそういうことだなって分かったら、それに付き合ってあげるのも技量ですからね。付き合ってあげるって言ったら偉そうだけど、その辺も含めてね、ちょっと説明というかさせていただきます。あと今後のメンズエステ事情というかね、その3本立てでちょっとお話しさせていただきますが、まず禁止行為が頻回にあったら、例えばお触り、だったり、性的な行為の要求が、1回2回は、ダメですよって優しく、知らないだけかもしれないしね、お客様勘違いしてるだけかもしれないし、また過去にね、そういうお店ばかり、メンズエステでありながら、風俗店の行為、風俗店のような行為をしているお店ばかり、通ってらしたお客様なんかは、新しく、うちとかね、新たなお店に行ってここもできるんじゃないかなっていうことでお触りとかしてこられる方もいらっしゃいますし、それはダメですよって教えてあげるぐらいの気持ちで、いてくださったらよろしいかと思います。なので、優しく、だって勘違いかもしれない、悪気ないかもしれないから、ダメですよって言って、大概、ダメなんだって思うじゃん。だってセラピストさんからダメですよって言われたら、ダメなんだって思うでしょ。なので、それで、その禁止行為がなくなったらいいじゃないですか、それはね。なので、優しく教えてあげてくださいな。で、それが頻繁にある、ね、目的が違うんじゃないかと。予想がつくとかね、何が何でも触ろうとしているとか、何が何でも生かしてもらおうとしているとか、手をおちんちんの方に持っていくとかね、ギュッと力ずくでとか、もう力任せに抱きついてこようとするとかね、そういうのはもう危険行為、禁止行為、完全なるアウトですから、そういう場合、分かりやすく一つだけ覚えていただくとしたら、もうその時点で中断中止、お店に連絡でございます。
もうしつこい、目的が違う、力ずくでガッとやるとかね、抱きつ、もう押し倒されるとか、そんな怖いこと、稀ですけど、めったにないんです。まあ、うちなんかはもうほとんどないですけどね。うん、でも、そういうのが多いお店もあるんじゃないでしょうか。そういうのに苦しんでるセラピストさんもいるんじゃないでしょうか。だからね、説明しているんですが、そういう場合は、わかりました、わかりました。ちょっとトイレだけ行ってまいりますね。お手洗いだけよろしいですかとか、少々お待ちいただけますかって言って、斜めて、電話持ってトイレ、で店に電話、それだけ覚えていただければよろしいかと思います。うん、その度合い、お客様によってそれぞれだしね。ちょっといろいろ LINE が来てますね。新人セラピストさんね、やり始めの方ね、半年ぐらいまでぐらいの方なんかはまだ手探りでやられてたりする。まあ半年経ったらもう結構バカつ踏んでるけどね、1ヶ月3ヶ月の方とかデビューしたての方わからないじゃないですか、どの程度。だからいいですよ、あなたの判断で、あ、これはないなっていう時点で、席を外して、あとお店の人に対応してもらいましょうね。それでいいと思う。で、その後ね、お店の人と、まあ、店長さん、オーナーさんとお話しされて、いや、実はあの方は言葉遊びなだけなんだよとかね、うん、あの方のぐらいだったら、まあ、見てないからわからないけど、上手に対応できたかもしれないねとか、教えてもらえたら、あ、そうなんだって思えばいいし、でも判断しかねる場合っていうのがあるでしょ？いや、判断しかねる場合の方が多いと思う。どの程度で断っていいのかな？どの程度で中止していいのかなって。その際はわからなければ、もうお店に連絡ですよ。我慢して、事故ることないというかね、大事故になることない。うん。と僕は思ってます。うん。なので、まずそれを、遠慮なく、中断中止していいんだよって。うん。で、お店の人が来てね、説明してお金回収して、お帰りいただきますので、うん。それは、心配、しないで、遠慮なく、お店に相談というかね、ちょっとこんなことで困ってるんですっていうのを連絡してください。うん。一番いけないのは我慢してることだと僕は思ってます。うん、それがだからしつこいようだけどね、大事だからもう一回言うけど、あなたの判断がね、新人さんで分からなくて、それがちょっと間違った判断というかね、ちょっとその辺、それぐらいはちょっと上手に対応しようかってレベルだったとしても分かんないじゃん最初は。うん、だからそういう際は遠慮なく連絡すると、それでいいと思います。で、話ちょっと変わりますけれども、ただね、冒頭お伝えしました通り、お客様も言葉遊びとかね、ちょっとツンツンとかいたずらしてみようとかね、そういうののやり取りを楽しんだりとか、もうお客様子供みたいなもんって言ったら失礼なんですけど、大先輩だからね、でも、童心に帰るというか、あるセラピストさん、もう4、5年前のセラピストさん、やっぱり、当時は僕もあんまり厳しくなかったので分かんなかったから、1年目なんて、だからおさわりの件とかも今ほど厳しくなかったんですよね。で、当時のセラピストさんにはしつこいようだけど申し訳なく思ってます。分かんないでやってたから、うん、だけど、そのセラピストさんがね、デビューして3ヶ月ぐらいで、もうおさわり大変です、あ、抜きの要求かな、うん、で、でも赤ちゃんだと思うようにしたら上手に対応できるようになりましたって、お客様を子供、小さい幼児だったり赤ちゃんだと思えば上手に対応できるようになりましたってご自身で編み出してね、要はいたずらするじゃないですか。で、赤ちゃんなんか世話、お世話してあげなきゃダメなわけじゃないですか。対等のね、もちろん大先輩でお仕事バリバリでね、ビジネスマンでかっこいい方たちがいらっしゃるんですが、メンズエステに来た時はもう赤ちゃんのように童心に帰るというかね、赤ちゃんのように甘えたい時もあるんですよ。甘えたい時もある。普段甘えられないからメンズエステに来たりとかされるわけじゃないですか。その際にもう赤ちゃんのいたずらをこうなだめるように、まあまあほらほらよしよしってやるように対応するようにしたら、お客様、大概のお客様対応できるようになりましたって言ってたんですけど、もう9分喋ってんの？最後までいかないね。え？それがね、いい例ですよ。なのでね、そういうやり取りとか、本当はこの方、おさわりしたいっていうわけじゃないのかなとかね、
なんか寂しい気持ちが、そのちょっと手が伸びるとかね、注意される行為をするとかっていうところに行ってんのかなって思う機会も出てくると思いますよ。その際はその気持ちを察知して、その方が癒されるように安心できるように施術してあげたら、嫌なお騒ぎでなくなるんですよ。これね、なくなるの、なくなる場合がある。だからまあじゃあ途中までもう一本あげますわ、なのでもう判断しかねる場合は我慢しないでお店に連絡相談で、お客様帰った後でも必ずこういうことがありました、このこういうケースはどうしたらいいんでしょうかっていうのをね、逐一確認したらいい。自分の中で我慢して我慢して我慢する仕事だ我慢する仕事だって思ってたら大変だから、楽しい仕事、やりがいのある仕事がそういう意識を持てなくなっちゃうからね、で僕らだって経営側だってそういうお客様を野放しにしておくっていうことはマイナスですから、必ず報告してください。ただお客様の本心は、何が何でも触ってやろうとかっていうわけで触ってくる方もいるんだけど、そうじゃない方も結構いるんだよっていうことだけ頭の中に入れといていただければと思います。ちょっともっと話したかったんだけど、この程度にしておきますかね。一旦失礼します。